はい、皆さんこんにちは。阿部モータースマーケティング部杉本です。本日もご覧いただきありがとうございます。はい、ということで今日はですね、東急東横線都立大学駅前に来てます。で、今日は何をするかというと、実は阿部 BMW 目黒ショールームはこちらの、都立大学駅から非常に近い位置にあります。で、こちらの周りをご紹介しながら最短で行ける、目黒ショールームへの道をご紹介していきたいと思います。阿部モータース。はい、まず今駅前にいるんですけど、駅前にはですね、結構飲食店がいっぱいあって、あちらに餃子の専門店あります。で、駅側にはエクセルシオールカフェとサボテンとか吉野家の牛丼もあったり、いろんなものがあります。で、こちらにはですね、結構混んでる、こちらこの高架下に東急さんのスーパーがあります。実はこのまま行くとすごい近くまで行けるんですけど、ちょっと裏側も行ってみましょう。こっちの裏にはですね、こちらもいろいろお店があって、クリーニング屋さんとか、あとは江戸前回転寿司もあります。で、ここのですね、唐揚げ屋さんめちゃめちゃ美味しいです。結構うちのスタッフにも人気があるお店です。裏にもですね、倉敷コーヒー店とかあって、あとここの通りはもうすぐ、今3月なんですけど、4月になるとここ全部桜になって非常に綺麗な通りになってます。それで駅前にはですね、お手洗いもあります。で、こっち側はですね、公園みたいな感じで結構子どもたちも遊んでます。今ちょっと一周していきました。はい、今駅前にいて、駅降りて左あっち側に行くと目黒通りなんですけど、最短ルートはこっちなので、ここから何分で行けるか測っていきたいと思います。行きます。まず駅前の東急ストア側に渡ります。こちら側にも、あそこに銀だこがあって、ドトールコーヒーがあって、サマルックカフェがあります。この東急ストアの横をこんな感じで歩いていきます。平日なんですけど結構人がやっぱりいますね。そしてこの辺りはですね、格安のお酒屋さんがあります。で、ここまで来たら左に曲がります。ここ曲がると、ここにも中根屋さんがあって、ここも美味しい豚骨ラーメン屋さんです。で、裏手にはここはノアさんっていうサウンドスタジオがあります。ここにもね、あのショップが、なんかおしゃれなお店があります。で、ここが今目黒通りです。ちょっとここにメガネストアがあって、見るとあそこに串カツ田中があって、あちらにはジョナさんがあります。で、ここの信号が青なら非常に速いです。渡りましょう。今目黒通りです。あっち側に行くとカンパチです。あっちがちょうど環七の方ですね。それでですね、ここの信号がもし待つのが嫌な方は、あそこに陸橋があるんで、あそこの陸橋から来るともうノンストップで行けます。ちょうどあそこに青い看板がありますね。まっすぐ行くと目黒で、ちょっと環七がありますと。で、こっち側にここの目黒通り左入っていただくと、日産レンタカーが目黒通り走ってると見えると思うんで、そこから入っていただくと、もうあちらに目黒ショールームあります。ちなみにですね、今現在3分24秒、駅から3分のショールームはなかなかないかな。こちらがですね、もう地下入り口なんですけど、もうここのエントランスまで来ていただければ、あのスタッフがお迎えに上がりますので、ここが目黒ショールームです。ということで、タイマー切ります。3分58秒で着きました。こちらが目黒ショールームです。こんにちは。こんにちは。今日初めて来たんですけど。ありがとうございます。どんな車という感じで、あの高井さんが迎えてくれます。はい、はい、お待ちしておりますはい、ということで今日は、都立大学駅前から目黒ショールームまでの道のりをご案内させていただきました。ぜひご来店お待ちしてます。お待ちしております。ありがとうございました。